まず最初は誰言おうと。これもレジャーシーズンに乗る乗る。いや今は塩皿持ってる。あ、紙皿もいいんじゃね？それからもあるよ。肉よね。大会の手袋もう一つ入れるわ。じゃあ直火で焼いて。じゃあ紙でやる。まあ映ってる。あ、俺は映ってる。お、いい匂いする。パンの匂いする？そう？いくよ。もうちょっとちょっとどうかな。わかんないまだ。な。いいよ。どう？じゃあ手袋したら。うん。大会の手袋炎の。それね、全然燃えない手袋。うん。一回すごい強いよ、その手置いていい？袋。置いて大丈なんかすんげえ燃えてる。焦げたらどうしよう。夫。大丈夫大丈なんか夜間みたいにピューってなって。言えばいいのにね。夫。いや沸いたらね。ふーっつって。なんか強くない？こうしおちゃんの帽子後ろ向きにかぶってた方がいいかも。後ろ向きでいいから。なんで？つばは飛ぶけど頭は寒いよ。すんげえ燃えてる。でも見てるだけ面白いね。面白い。こっち向きだから。あったかい。翔太とおじいちゃんのおかげだ。ねえ、本当よ。二人のおかげだ。いや、みんなのおかげだ。みんなでつけないと火は起こらないね。そうでだね。